昨日福岡県立美術館では野見山行司さんの作品展の内覧会が開かれ、福岡県の服部知事などが出席しました。今日17日に102歳の誕生日を迎えた野見山さんは現在の福岡県飯塚市出身です。近年は糸島市のアトリエで多くの時間を過ごし、100歳を超えた今も精力的に絵を描き続けています。今回は野見山さんが県立美術館に寄贈した油彩画を中心におよそ60点が展示されます。野見山さんの作品展は福岡県立美術館で来年2月12日まで開かれています。